されている東映式の伝統芸能集団です。日本では普段見たことのない圧巻のパフォーマンスをどうぞ皆様お楽しみをいただきたいと思います。では皆様の大きな拍手をお願いできますでしょうか。新勝者二流団の皆様に素敵なステージをお願いいたします。手重达十斤，龙尾重达七斤，龙身每一节则为五斤，因此操作舞动龙的各个部位非常耗费体力。龍は頭、体、尾の三つの部分からなり、竹で編んだ骨格に布を貼り付けるという伝統工芸で製作されています。頭の重さは6キロ、尾は 4.2 キロ。体は一つの節がそれぞれ3キロずつあり、各部位を操るのは非常に体力を消耗します。Thank you.
急停、换手等动作，但最重要的还是团队精神，舞动龙身时才不致打结、交缠或停顿下来。龍の動きには、翻り、這い上がり、跳躍、駆け足、ジョギング、急停止、持ち替え等の動作がありますが、一番大切なのはチームワークで、それがないと龍を動かす際に絡まったり、くっついたり、止まったりしてしまいます。龍珠手負責指揮龍的動作、哨音第一声提醒準備動作、第二声哨音則為呈現表演動作。龍の玉、主流の舞手は龍の動作を指示する係です。ポイッスルという発声法でまず動作の準備を指示し、2回目のホイッスルで舞が始まります。見る側もホイッスルに注目することで次の舞の始まりを知ることができます。
演出安排面向四方翻滚舞动的画面，象征祈求四方风调雨顺、五谷丰收、国泰民安之意。龍は吉兆のシンボルとされる霊獣で、パフォーマンスでは四方に向かって波打つように動きます。これは全方位に向かって穏やかな天候。